おはようございます。フィリピンダボー情報チャンネルの町田です。本日もフィリピンの情報についてお伝えしていきます。今日はですね、先に新型コロナウイルスの感染者数情報についてお伝えした後、物々交換、フィリピンで今流行ってきている物々交換についてお話をします。はい、ちょっと明るい話題になりますので、感染者情報の後にすぐにお伝えします。はい、それではフィリピン全体の感染者情報についてです。5月28日午後4時の時点での情報ですね。新たになんと539人の感染者が出てしまっています。これ右下の黄色のところに出ている数字ですね。そして感染者の総数は 15,588人となっています。新たな死亡者数は17人で、死亡者の総数は921人となっていまして、新たな回復者は92人、回復者の総数は3598人となっています。そして左下の Total of Active Cases というのは、感染者のうち回復した人と死亡した人を除いた数ですね。現在まだ陽性の状態が続いている人が 11,069人いるということですね。で、その右側に書いてある NCR というのは、マニラ首都圏から330人新規感染者が出て、それは新規感染者全体のうちの 61% という意味です。でリージョン7というのは、セブとかボホールを含めた中部ビサヤ地方から 10%、 その他の地域から 19%、 そして一番下にあるのは海外フィリピン人労働者で海外から戻った人たちですね、が 10% ということで、やはりマニラ首都圏から引き続き多く出ているのと、海外から戻ってきている人たちからも感染者が出ているということですね。5月28日の報道では、マニラ首都圏もダバオ市を含めたその他多くの地域と同じように、一般的なコミュニティ隔離に移るということを省庁間タスクフォースで推薦されていると。あとは5月28日の夜に大統領が承認すればそうなっていくとなってるんですけども、大統領府は引き続き、一般的なコミュニティ隔離に緩和されたとしても、コミュニティ隔離というのは続いているので油断しないでくださいと。それと、もし感染者数が急増したらすぐに強化されたコミュニティ隔離に戻しますという発言をしています。一般的コミュニティ隔離になれば、私が今いるダバオ市と同じように結構多くの人が仕事を再開できるようになります。それでも100% の稼働力ではないので、給料が半分になったりですとか、それ以下になったりですとか、人によりますけれども、少なくとも仕事を再開して収入が再びもらえるようになっている人が増えているという状態になっています。ダボー市については6月1日以降も引き続き一般的なコミュニティ隔離が続くとされていますが、ダボー市もですね、もし感染者が急増したらまた強化されたコミュニティ隔離に戻る可能性も、なくはないと思います。はい、ということで続いてダボー地域の情報ですけども、こちらは新たな感染者と新たな死亡者は出ておらず、ダボー地域全体で感染者の総数は277人、そして死亡者の総数は28人となってますね。で、新たに回復者数が5人出て、回復者の総数は135人となっています。はい、というわけで引き続き油断できない状況が続きますけれども、どうぞ健康にはお気をつけて、外に出る機会がある人はもうくれぐれもですね、距離を取るなどして、帰ったらすぐにもちろん手を洗ったりシャワーを浴びたりするなど対策をしていきましょう。はい、というわけでざっと感染者数情報についてお伝えしましたけども、もう毎日ネガティブな情報しかお伝えしていないので、コメントにもですね、今日も厳しい状況が続きますねというコメントをいただいてんですけども、私個人としてはもっといい情報もお伝え していきたいとも思っていますので、たまには気分が軽くなるような軽いお話をお伝えしたいと思います。今日はサンスターダボー新聞のオンライン記事に紹介されていた興味深い内容についてお伝えします。新型コロナウイルスのパンデミックと厳しい規制で本当にみんな大変な中なんですが、サンスターダボー新聞のオンライン記事には次のようなことが書いてありました。この時期に良い点があるとすれば、ある人にとってのゴミが別の人の宝物になるかもしれませんっていう記事が書いてあったんですね。コミュニティ隔離のもと、移動と買い物の制限がある中で、数世代前に行われていたような物々交換が今流行ってきていますという記事が書かれています。サンスターダボー氏によると、数年前フィリピンではよく行われていたことであり、そしておそらくまだフィリピンの田舎の方とか小さな村では行われているでしょうが、お母さんがですね、料理の途中に調味料が切れてしまって、子供たちに塩とか胡椒とか、そういった調味料を近所の人に少し分けてもらうようにとお使いに出すことが、あったそうです。そしてほとんどの場合、近所の人は快くですね、家にあるものを分けてくれたとのことです。
そして分けてもらった家庭では後日お返しにということで、家にある玉ねぎとか果物とか家の台所にあるものを返すという、そういったことが行われていましたと記事で紹介されています。そしてこのフィリピンの古い伝統は現代ダバオバーターコミュニティというフェイスブックのグループで再び蘇っていますと紹介されているんですね。バーターという意味は物々交換という意味で、要はダバオ物々交換コミュニティというのがフェイスブック上にあるという紹介がなされています。こちらですね、こちらがそのフェイスブックのトップページになります。ダバオバーターコミュニティと英語で調べていただければこちらのページが出ます。こちらのページは2020年の5月22日にダバオ市で作成され、 Facebook 上で物々交換を行うというグループです。もともといろいろ市でオンライン上で物々交換を行っているという情報がきっかけでダバオでもっていう話になったそうです。で、このダバオの物々交換のコミュニティの創設管理者の一人であるイアンさんは次のように言っています。いろいろを本拠地とする私の兄のイヴァンは、いろいろバーターコミュニティと同じようなグループを作らないかと私に尋ねました。それに対してその時私は、多分できるかもしれないけれど、ダバオの人がこういったものに興味を持つかどうかはちょっとわからないという会話を兄弟でしたそうです。しかし驚いたことに、ダバオの人々の反応は非常に好意的だったとのことです。わずか6日間でこの Facebook グループの登録者はなんと2万7000人を超えたと紹介されています。そして私も先ほど登録してみたんですけども、その登録した時点ではもう3万8000人を超えていましたね。ものすごい勢いで登録者が増えています。そしてもうすでに様々な物々交換の取引がそのページ上で行われています。人気のある物々交換の品は、新鮮な果物とか肉とか卵、そして牛乳などの食料品、そして意外にスパム缶詰っていうのが人気だそうです。どうやって物々交換をするかですね、こちらの写真を用いて紹介しますけども、必ず写真をつけて文章で品物の名前、自分が出す品物の名前を記入して、人によりますけどこれぐらいの価値がありますよっていうのを書いて、さらに自分が欲しいものはこれですということを書くんですね。こちらの人の場合は新鮮な卵が2ケースで60個ありますと、で全部で450ペソ、だいたい900円ぐらいの価値ですっていうのを書いて、私がこのものの代わりに欲しいのはピザとか液状のバスソープとかコンディショナーとかシャンプーとかハンドソープとか食器の洗剤、そしてティッシュ、キッチンタオルっていうのは、まあ、キッチンペーパーですね、そういったものが代わりに欲しいですというのを書いてるんですね。そして場所、自分で物々交換を行うので場所の指定を、この人の場合はオブレロという場所っていうことを書いています。そして他の人がこの投稿を見て、あ、これ欲しいなと思ったら自分で交換できるものをコメント欄に載せるんですね。こんなのどうですかと、例えばこのようにスパム缶どうですかっていうのを載せて、それで初めに投稿した人が、あ、これ欲しいと思ったら、じゃあ交渉成立ということで物々交換を行いましょうという、こういうふうに Facebook 上で物々交換の取引ができるんですね。すごい面白い取り組みですよね。もう私も面白いなと思って登録して、まだやってないんですけど、私のフィリピン人の妻に教えたら、もう早速登録して、しかももう早速こんなのどうですかっていう投稿を自分でやっていました。そしたらすぐコメントが入ってきて、こんなのと交換できるけどっていう、もうすごい登録して短時間で投稿してすぐに返信が来たので、すごいやっぱりFacebook のコミュニティグループ自体が勢いがあるなと感じました。そしてこのコミュニティグループの中では、もうすでにもうたくさんのものを自分で出して交換しているという人もいるそうです。例えば、サンスターダバオ市で紹介されていたのは、2ヶ月前に出産した D さんという人は、この前まで赤ちゃんのニーズを何よりも優先することがあったとのことで、次のように語っていますと紹介されています。で、私は妊娠6ヶ月から7ヶ月の間に、娘の保育のためにいろんなものを買いましたと。で、出産後は必要なくなってしまったため売りたいなと思っていたところ、このグループを見つけて、まあ、早速物々交換したいアイテムがあったので投稿してみました。で、自分の持っているものを処分することができたし、新しいものを得ることができて本当に良かったですというようなお話が記事として紹介されています。そして引き続き同じ人ですけども、その人はおむつ、パンパースとカバンを物々交換して、また赤ちゃんの哺乳瓶とハンドバッグと交換したっていうことなんですね。面白いですね。
というわけで、まあこんな感じで赤ちゃん用品というのが結構出てますね。まあやっぱりすぐ使わなくなってるけども、他の人は欲しいという人いっぱいいますから、結構この赤ちゃん用品と何かっていう取引は多いようです。はい。そしてこの赤ちゃん用品を投稿した人の発言では、自分が投稿した交換したいものに誰かが興味を示してコメントしてくれて、こんなのどうですかというコメントを読むたびに興奮して面白いですということを言っているそうです。パンデミックにより多くのイベントや集会がダバオ市でもキャンセルされています。そのため収入源がイベントに依存していた人々にとって本当に困難な時期です。今パーティーごととか全部イベント禁止されているので仕事がないですね。フルタイムのアーティストをしているペリー・リキガンさんというダバオ市の人は、イベント、舞台装束、コスプレ、衣装、その他芸術品や工芸品の製造等から以前は収入を得ていました。ところが今収入がなくなってしまったところに、このダバオバーターコミュニティというのを見つけて、新たに収入を得ることができるようになったと、サンスターダボー氏には紹介されています。その人の言葉なんですけども、これまで私は映画の小道具、ハリーポッターの本、自分で描いた絵画などを交換することができていますと言っていまして、そして彼は食べ物と引き換えという条件で絵画を投稿したらしいんですね。その彼は当初自分の絵がですね、食べ物と交換できるとはあまり期待してなかったらしいんですけども、しっかりその自分の投稿した絵に対してこの食べ物どうですかっていうので物々交換をもう行うことができていて、もう非常に嬉しかったですと、その人が言うには、かつてゴッホっていう画家がいますよね、その人も食べ物と自分の絵を交換していたっていう話があったのを思い出しました。自分もゴッホみたいに食べ物と交換できましたということで、すごい喜んでいるとのことです。ということで、結構多くの人が物々交換の希望として食料品とかですね、ベビー用品を求めているそうです。でこのページの管理者は投稿を監視してメンバーが法律に違反していないかをしっかり確認しているとのことです。取引が禁止されているものの一つとしては、生き物とかペットはダメだということですね。そして同様にダボ市では現在酒類が禁止されているので、管理者はこの物々交換サイト内でもアルコール飲料の交換は禁止しているとのことです。そしてこのページの管理者は次のように言っています。私たちはルールとガイドラインを決めています。コミュニティを改善すると思われる場合は、メンバーの提案に耳を傾け、これらを変更することもあります。コンプライアンスを確保するため、すべての投稿を許可し、ガイドラインに従っていない投稿についてはお断りしますと。そしてコメントを監視して、実際にガイドラインに準拠しているかを常にチェックしていますとしています。このコミュニティでは誰も気分を害することなく、または法律に違反することなく、全ての人が平和に物々交換をできるということが望まれているということです。そしてサンスターダバオ市では、ダバオバーターコミュニティがクローゼットに長期間保管されているものを他の人がとても必要としているということに気づかせてくれただけではなくて、日々の忙しさ、締め切りとかストレスとかによって消えてしまったフィリピン人やダバオの人々の助け合いの精神も呼び覚ましているという記事を書いています。これダバオだけでなくてですね、マニラの方とか、おそらく今後フィリピンで流行って、こういう動きが流行ってくるんじゃないかなと思います。なかなか規制のもと収入がですね、途絶えてしまっている人が多いので、まあ、自分の持っているものとか自分が作ったものとかを何か食べ物に交換したいという、こういう動きはもうこれから流行ってくるんじゃないかなと思います。ですので、もしフィリピンに住んでいらっしゃる方はちょっと Facebook で調べてみてはいかがでしょうか。または日本とか他の国でですね、まあこういったコミュニティ面白いからやってみようというのもいいかもしれませんね。はい、というわけで今後もですね、こういったちょっと気持ちが明るくなるような話題も提供していければと思っています。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。